地元鶏肉を使った本日のおまかせ定食、野田村の荒海ホタテの卵とじ丼。出張マッサージを受けて私も楽にしていただきました。今日は野田村にある昔ながらの郷土食や家庭料理を中心とした地産地消のカフェレストラン太陽のいちこをご紹介しましょう。看護師をされていたオーナーの松川さん、今から5年前、2021年5月にカフェ太陽のいちこをオープンされました。名前の由来は、地域を明るく照らす存在として、まるで太陽のようだと地元の方たちから慕われていたことから、いちこは場所という意味で太陽のいちことなりました。地元の憩いの場として食事だけでなく、心身ともに癒される場所として整体もなさっておられます。お食事はとても美味しいという評判で、私も行ってみなきゃと思いながら、火曜日、水曜日、木曜日しか営業していないということで、なかなか来れませんでした。それが昨年、たまたま野田へ出張整体に来たので、帰りにお昼寄ってみたのが最初でした。場所は野田の中心部、ネマールというテナントが並んだ施設の中にありました。なんか見覚えがあると思ったら、1年前にお隣の店、ロードナイトをマリンローズというアクセサリーに加工して販売している手仕事屋さんに来ていたのでした。まだ太陽のいちこさんが開店時間少し前だったので、手仕事屋さんを覗いてみましょう。最近妻が石を使って手作りのピアス飾りを作っているので、素材の石を買っていきましょう。信じる信じないは人それぞれですが、石の力ってすごいんですよね。体のバランスを整える力を体験したことがあるので、私は信じています。ちなみにマリンローズの元となるロードナイトは、友愛、博愛を象徴し、人間関係の改善、調和、心の癒し、ストレス緩和、自己肯定感の向上、そして心身のバランス調整と体力回復などに効果があるとされています。さて、楽しみのランチ。まずは本日のおまかせ定食、チキンチーズハサミフライにしてみました。この辺りの鶏肉は本当に美味しいんです。高級食もで、年間砂糖とかミルク入れますか？いや、大丈夫です。はい、ありがとうございます。チキンチーズハサミフライ。はい、ゆっくりどうぞ。はい、どうも。プリプリのジューシーな鶏肉がカツの衣をつけられ、カリカリに揚げられています。ソーセージとじゃがいも、子供の頃は苦手だったけど、今は大好きなひじき、大根の葉っぱ、早通りの醤油漬け、大根と人参のお味噌汁、サラダ、とろーりチーズが美味しそうでしょう。はい、どうも。口に合いますでしょうか？はい、ごちそうさまです。食後はコーヒーがついています。2回目の訪問ではオーナーの松川さんがいらっしゃってお話をすることができました。道の駅で販売してるんです。すごい冷製アヒージョ。冷たいままもそのまま食べれます。はい、ありがとうございます。今日は特別らしいです。いい時に来ました。
よ。はい。しますに対応をやってる。ええどうして来てくれるの？お客様から聞いて美味しいよと。ただなかなか私日月が休みだから来れなくて、だから今昼休みさっと閉めてきました。なるほど。ラッキーなことにこの日はアヒージョがサービスで提供されていました。美味しい。野田のホタテ私今年初めて食べて、同風館でしたら今まで食べてたのと全然違う。びっくり。お待たせしました。はい、どうもありがとうございます。はい、どうぞ召し上がれ。どうも。ナポリタン。昔ながらのナポリタンではなく、現代風の美味しいナポリタンでした。ボリュームもまるでアメリカンサイズ。お腹いっぱい食べられました。食後のコーヒー、素敵なカップで。帰りには早通りまでいただいてしまいました。懐かしいパラグアイでよく食べましたが、調べてみたら中米が原産なのですね。後日松川さんに出張整体に私のお店まで来ていただきました。普段私は施術をする側、なかなか自分のメンテナンスはできないので、松川さんの施術を受け癒されました。ありがとうございます。皆さんもお近くの方はぜひ出張訪問頼まれると良いかと思います。さて、3回目の訪問のおまかせ定食はチキン南蛮でした。はい、もう2コーヒーでよろしいですか？はい、どうもありがとうございます。レンコンが可愛いですね。赤く色付けしてあって。いただきます。お味噌汁、きれいに赤く使ったレンコン、タルタルに甘酸っぱいソースが合わさって美味しいのですよね。ポテトサラダ、この早通りの漬物、早通り自体は癖のない野菜なのですけど、醤油の香りがとても良くて、その食感とともに癖になります。美味しかったです。ごちそうさま。4回目の訪問のおまかせ定食は油淋鶏。こちらはアサリの佃煮になるのでご飯と。ありがとうございます。油淋鶏来ました。太陽のいちごで一番よく売れているのがこの油淋鶏だそうです。甘酸っぱいソースが美味しいですね。これがアサリの佃煮。サービスでつけていただきました。ジューシーな鶏
肉。このご飯は稲切りか何か入ってます？あ、なるほど。美味しいです。残して。これも大根の葉っぱですか？はい。昭和レシピチャンネルでもチキンカツやチキン南蛮、油淋鶏、それぞれのレシピを紹介していますので、ぜひご覧くださいね。同じくナポリタンもポテトサラダのレシピもあります。概要欄にリンクを貼っています。美味しいコーヒーいただきます。ごちそうさま。さて、野田といえばホタテや安藤の動画でもご紹介しましたが、ホタテですね。ホタテの卵とじ丼も季節限定でありました。今後もしかしたら定番になるかもということです。うわー、すごいですね。4つ入ってて、卵というか、トロットロですね。ホタテはいかがですか？私はいつも通り美味しいです。野田の荒海野田港、ここは15年前震災津波のあった年の夏に久慈へ帰省した折にどんな状況か寄りました。その時はまだ復興工事に取り掛かる途中でした。私が柔術の練習で訪問した柔道場も流され、町は多大な被害を被りました。しかし今こうして復興が進み、産業が復活していってます。ホタテも美味しく、またさらに牡蠣の養殖も始まりました。こちらは2017年にオープンしたホタテ展望台。徳ヶ浦海岸を一望できます。2023年千葉から久慈へ遊びに来てくれた友人夫妻を案内した時に撮った映像です。ぜひ皆さんも野田村を応援、遊びにいらしてくださいね。では9時から美味しい情報を発信する昭和レシピチャンネル、登録と評価、コメントよろしくお願いいたします。ハイプもポチッと押していただけると感謝です。コラボも募集していますのでお気軽にご連絡ください。9時の十段通り商店街で私もマッサージオリエンタルという整体院を開いていますので、皆さんどうぞお立ち寄りくださいね。出張も相談に乗らせていただきます。では、まだナス、nos vemos。チャウチャウ。